どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレルのガズでございます。さあこのガズレレ YouTube チャンネルはどんな方でもあっという間にこのちっちゃいウクレレを使いまして皆さんが大好きな曲弾いて歌う弾き語りがどんどん楽しくできちゃいますよということで日々簡単ウクレレレッスン公開しております。今日も張り切ってやっていきます。今日はですねめっちゃテンション上がる曲、ガズがちょっとずっとやりたいなと思ってた曲とうとうやることになりました。こちらです。ドン、暴れ発着のオープニングテーマ、単語無理すんなという曲らしいです。無理すんな、無理すんなかじゃかじゃんみたいな、あれをやろうと思います。これ知ってる人いるかな。僕多分再放送だと思うんですけど子供の頃見てましたね。ウィキペディアで調べると、俺は暴れ発着というね、ドラマがあったんですね。1979年から1985年にかけて、放送されたと。桜間長太郎です。どうですかこの響き。桜間長太郎、おい長太郎なんつってですね。もう、はっちゃけちゃうわけですよ。もう、これがまたもう、飛んだもう、どんでん騒ぎの、ドラマでございまして。もうね、大好きだったな。はい。で、かなりね、ヴィンテージ色溢れてる。今はもう放送できないだろうね、ああいう感じのやつは。はい。まあでも、とにかく、そのね、もう印象的な、このオープニングソングが、今日やろうと思うんですよ。これ、夢中になれちゃう方多いんじゃないですか。で、案外深いですよ。で、単語って書いてある。単語無理すんなですからですね。ちょっとこう単語のリズムも入ってくるぞみたいな感じ。まあでもそれでもそこはガズレレですから。皆さんできるようにしてますから安心してください。はい。さあ本日は G ラボの、はい、ガズモデル、チェリーレッドモデルと簡単、バージョン、シンプル簡単バージョンで初めてウクレレ使ってレッスンスタートしていこうと思います。こっちの初めてウクレレ Amazon で即ゲットできるんでぜひ Amazon もチェックしてみてほしいんですけど、この G ラボのウクレレたちですね、今全国の楽器店さんで、置いてもらっているところもちょっと増えてます。概要欄にですね、G ラボのウクレレ試し弾きできるところ、まあ、全てのね、モデルがあるわけじゃないですけど、ちょっとね、リンク貼っとくんで、私の近所のところにもあるかなって探してみてください。はい、そしてお知らせですけどですね、はい、いよいよ、今週末ですね、大阪ヤオのタワーレコードで無料で参加できる、ガズレレイベントやります。みんなウクレレ持って集まってください。参加申し込みも必要ありません。ウクレレ持ってとにかく来てください。概要欄に詳細貼っとくんですけど、大阪でも行くの久しぶりだし、これはかなり盛り上がれると思います。めちゃくちゃ楽しみにしてます。このねイベントはこの黄緑色の本の発売記念イベントということで、ぜひこれ持ってきてもらいたいんですけど、まだ持ってない方このタワーレコードでゲットしてもらうといいことばっかり。ガズがそこの本にサインするよとか一緒に写真撮ろうぜというチケットと、あとはねイベントの時に前の方に来れるランダム抽選券もゲットできるということで、詳細ねちょっと見てもらいたいんですけど、ぜひよろしくお願いします。で、この本、黄緑色の本が出たばっかりなんですけど、こっちの本と合わせて、なんと累計20万部というとんでもないことになっております。それを記念しまして、今、ガズレレフェア、全国200店舗以上の楽器店さん、書店さんで開催していただいております。ガズレレ本をですね、このフェアをやってるお店でゲットしてもらうと、ミニノートブックと、こっちの初めてウクレレが抽選で3名にプレゼントという役やってますんで、ぜひこれも確認しておいてください。さあ、レッスン入っていきましょう。いつものように2バージョンでいきます。最初のバージョンは超シンプルにしてますんで、安心してできると思うんですけど、これね今やってみるとねもうめっちゃテンション上がりますから、まずは簡単バージョンを楽しんでください。で、後半はかっこいいバージョン、これかなりかっこいいバージョン、思ったよりやばいです。脳トレ要素満載でございます。しっかり解説していきますので、2バージョン最後までご覧になってください。まずは皆さん音楽を始めましょう。今のところでちょっと勉強するだけで、これからの人生、自分が大好きな曲、聴くからやるに変えられるわけですから。これはすごいことですよ。皆さん、ガズレレで音楽始めてください。さあ、早速入っていきましょう。俺は暴れ発着オープニングソング、単語無理すんな。まずは初心者さん向けシンプル簡単バージョンの方からゆっくりとやってみる。
着花つまみ、おいらは花の落ちこぼれ、イエーせーの、はっちゃけだ。哀れ発着のオープニングソング、単語無理すんな、ガズレレ流シンプル簡単バージョンやってみた。これめちゃくちゃテンション上がる。無理すんな無理すんな、呼ばれたらお返事ね、無理すんなよつってですね、なんちゃってなんちゃって、でも最高。もうほんとね、ガズさんもうね、暴れ発着みたいなもんだね。本当にもうそんな感じでした。もう本当にね、いや素晴らしいです。もう本当にね、もうなんていうか元気になっちゃう。これもう絶対見てる人多かったと思うからね、もう楽しんでください。で、今のバージョンはですね、2番までやりました。これね、どうやらね、 YouTube にも今アップロードされてるんです。3番まであるんですね。まあなんだけど、多分ね、そのドラマのオープニング1番だけで終わってたと思うんだよね。1番だけだと1分ぐらいしかないから2番までやったんですけど、まあ楽しめる。もう歌詞の内容ももう最高。これはもうね、いいですよ。なかなかパンクロックなあの歌詞だなと思いました。まあとにかくこれでまずは歌の全体像とか掴んでください。ガズレレのね、あの動画にはですね、あの歌詞とコードが出てますから、それ見ながらこれウクレレでプレイしてもらってですね、1個目のゴール設定は今やったガズさんの簡単バージョンと一緒にできるようになったら、素晴らしい1個目のゴール達成でいいと思いますよ。ここまでやったらもうめっちゃ楽しいですからね。できるようになった方、おめでとうございます。次のステップ行きましょう。次のステップは一体何かというと、今度はガズレレ YouTube チャンネルを一切見ずに、皆さん一人で歌ってリズムを生み出して音楽を生み出してもらう。これが最高だなと思うんですけど、とはいえ最初から歌詞とコードを全部丸暗記するのはやっぱり難しいから、最初は楽譜練習がいいと思います。楽譜を見ながら何回も何回も練習しているうちにもうすぐ覚えられちゃうから、こういう曲は。で、 夕日に向かって、大空に向かってね、あの歌う、皇帝に向かって歌うみたいなのが最高だと思うんですけど、でも楽譜っつうけどカズさん、楽譜どこにあんのよという声が聞こえてきそうですけど、安心してください。今のカズさんの演奏はですね、はい、このカズが手書きで書いたあのノート、これに書いてある、手書きのね、楽譜を見ながら今演奏してきました。はい。はい。これが今見ながら、これ見ながらやってたんですけど、これもうちょっとしたらこんな風にが、画面に大きく映して、みんなもこんな風に書いてみたらいいじゃんってシェアしようと思うんですけど、今めちゃくちゃ便利なサービス、ガズクラブっていうのが始まってます。このガズクラブっていうのは一体何かというと、ガズが今までね、レッスン動画で捉えてきた手書きの楽譜、もう山のようにあります。1000曲以上軽くありますからね。その中から毎月5曲、お手元にデジタルデータでダウンロードさせていただいて、すぐにね、ご活用していただけるというね、画期的なサービスなんです。でね、このガズクラブメンバーになると、その楽譜を管理できるアプリがあったりだとか、もうめちゃくちゃいいことになってますよ。でね、ガズクラブはその楽譜のダウンロード以外にもめちゃくちゃいろんなコンテンツがあって、まず毎月2回、もう世界中のガズクラブメンバーで大セッションで盛り上がるガズオンというね、大セッション大会が毎月2回行われていたりですね、皆さんの演奏動画発表できる場所がいくつかあったりとかですね、これかなり楽しいクラブ活動になってますんで、ぜひ皆さんガズクラブ、チェックしてください。そしてね、ガズクラブとはちょっと違うんですけど、このガズレレ大学っていうのもやってます。こっちは大学ですからちょっとね、ハイレベルなことをやっておるんですけど、こっちは YouTube メンバーシッププログラムというのをやってまして、毎月590円で、なんと毎週2回ライブ配信による講義がございます。これもうチャットでね、リアルタイムで質問もし放題、答え放題で、でですね、テーマソングを決めて、もうその難しいフレーズのところみんなでわーわーやってやろうということで、やってます。過去のね、レッスンとか講義も全部ね、見られるようになってましてですね、これかなり濃厚です。でね、16ビートとかカッティングとかできるぐらいの方だとすごく楽しいと思われますんでね、初心者の人はちょっと難しいと思いますけど、はい、ガズレレ大学やってます。あと毎朝7時半からスタンド FM というラジオアプリで、ラジオ配信してます。めちゃくちゃいいこと言ってますんでね、ぜひチェックしてください。誰でもいつでもどこでも無料で聞けるラジオになってます。はい、今言ったこの3つのこと概要欄に、詳しく案内貼ってきますんで、ぜひチェックしてみてください。それでは楽譜の方を見ていきましょう。暴れ発着オープニング、単語無理すんな、無理すんな、無理すんな、やっていきましょう。はい、見ていくと、ここ見て、ここなんかタトンタトン書いてあるでしょ。これかっこいいバージョンで決めていきます。はい、でここ見て、ワンブロックコード、まあ4つというか3つというか G7F E7、 ここ頑張ってね。ちょっと早いけれども、ここちょっといけると思う、初心者さんも。あともう一箇所ね、3つのところあったな。オイラは花の落ちこぼれのところもコード3つなんだ。これは FE7A マイナー、 ここも頑張ってください。ワンブロックね、4つね、4つっていうか3つっていうか、はい。でこうやって見ていくと、これね、かっこいいバージョンはいろんなリズムが変わったりとかですね、ここ記名もあったりとか、下にこんな風に書いてあるの、かっこいいバージョンではこうやって弾いてください、ワンブロックコード4つだったりとかね、こんな風に、なんで今やった上の、今やった簡単バージョンは上のコードをゆっくりやっていたという風に最初にご案内しておいて、写しておきましょう。はい、まずはイントロから 1A1B まで
でこうやって写しておきます。一時停止して書いてもらうといいと思うんですけど、今紹介させてもらったガズクラブでこのガズさんの手書きノートのこの今写ってるこのもののデジタルデータをお手元にダウンロードしてもらうのもめちゃくちゃ有効です。ガズのノートの特徴を見てください。歌詞の上にこの点がある、これめちゃくちゃあのガイドになります。ムーリスンんで A マイナス、ムーリスんな、ムーリスんな、呼ばれたらはいお返事、これがねリズムのめちゃガイドになる。あとはねこのムリスんなんで伸びてるでしょ、こういう伸ばしてるとこってね歌詞カードには出てこない、これめちゃ役立ちます。このガズのノートはヒントね盛りだくさんのノートになってますんで、ぜひガズクラブに入っていただいてこのね、手書きノートご活用していただくね、ダウンロードでしていただくのもいいと思うんですけど、はい、お時間ある方はこの通りに書いていくといいと思います。まずはイントロから 1A1B どうぞ。はい、一時停止で、そしてこっからサビですね。はい、このサビがいいんですよね。こっからね、なんちゃってなんちゃってテヘーつってですね、もう調子に乗ってるわー、ほんとこいつね、この感じがもうね最高なんです。もうなんかね、ほんと自分を見てるような感じがしちゃうんですけどね、なんちゃってなんちゃってで、これ暴れ発着鼻つまみって、これいいでしょ。ここでここはまたコード4つっていうか3つっていうか、ここ頑張ってね簡単バージョンも弾いてください。これかっこいいバージョンはねすごいでしょ、いっぱいありますよ。コード4つがどんどんこれほら単語なんでね、そういう感じなんです。かっこいいバージョンは覚悟しておいてください。で、ここ間奏ですね。で、ここコード変わってますからね。はい、B7 かっこいいバージョンではこのコードを使う。で、ここから2番。2番もね、コード進行は一緒で歌詞が変わってくるだけですから、まあ基本的には同じですという感じですね。で、ここまで来たら、はい、ここまで来たらまたサビに行って終わる。これ、こういう感じの構成になってます。はい、いいかな。じゃあ出てくるコード見ていきましょう。かっこいいバージョンではコード1個追加なんで、これだけちょっと隠しといて、今やった簡単バージョンはコードがだから8個か言っていきます。 C と A マイナー、 A7、 F と D マイナー、 D7、 G7、 E7。 はい、これ今映ってるのはもうねガズレレでは超簡単コードのグループなんで安心のこれです。ガズレレ必須コードのグループのメンバーなんで大丈夫です。このガズレレ必須コードっていうのは一体何かというと、初心者の皆さんに一番最初に覚えてもらいたい10個の入門コードと、10個もあるんですかって声が聞こえてきそうですけど、1個ずつ見たら超簡単なんだけどね、いっぺんにね10個覚えようと思うと頭ごちゃごちゃになるんで、私が皆さんにねもうスイスイめちゃくちゃ覚えやすいね動画を撮ってるんですよ。はい、概要欄にそのね分かりやすい動画貼っとくんで、ガズレレ必須コードは遅かれ早かれマスターしてください。はい、じゃあここからかっこいいバージョンの解説に入っていこうと思うんですけど、その前に歌のアドバイスですけど、やっぱこの曲って暴れ発着じゃないですか、やっぱやんちゃっぽく歌うのがいいんですよね。無理すんな、これを真面目っぽくですね、無理すんな無理すんなとか歌うとちょっと調子くるから、ちょっとこうなんていうのかな、まあちょっとこうアホっぽい感じっていうか、そういう感じの音楽楽しいでしょ。無理すんなっつってこうやってね、やんちゃ坊主的に歌うのはやっぱりおすすめ。やっぱ曲の雰囲気に合わせて歌う、こう曲にこう憑依するっていうんでしょうかですね、そのやんちゃっぷりをこう試されてるわけです。この曲はですね、皆さんの心の中にあるやんちゃを解き放ってください。これはもうね、だって暴れ発着だもの、しょうがないよね、もうはっちゃけちゃうわけですよ、もうそこは。はい、そこを楽しんでいただければというふうに思います。はい、じゃあかっこいいバージョン、ここから入ってくる。かっこいいバージョンかなり今日面白いですよ。1個だけコード追加、 B7 です。 B7 はここですね、こことこことこと、2弦の2フレット、3弦の3フレット、4弦の4フレット、1弦開放弦。はい、でこれはこの押さえ方ガズレレこっちは楽じゃないかと思うんだけど、ね、2フレット全部押さえて、これ3弦の3フレットでもいいんですよ。これどっちでも押さえやすい方でいいですよ。はい、これはまあこっちの押さえやすいんじゃないかなと思うんだけど、まあどっちにしろ押さえづらいんで、かっこいいバージョンでは登場してるんですけど、 B7 で感想で1回出てくるだけなんで、ここ簡単バージョンでは D7 にアレンジしてたんですけど、まあ D7 でもね、まあまあいいかなと思うんですけど、まあよりね雰囲気出るかなということで、 B7 加えていきましょう。で、今日出てくるリズムです。今日出てくるリズムはこれがなかなか深い、どうぞ。はい、8ビートのちゃんとカッティングです。本当はね、カッティングバシバシのこの単語のリズム、ダッタッタッドゥドゥッタッタッタッダッって、こんな感じでいきたいんですけど、まあ、ここまでビチビチにね、カッティング止めてやるよりは、まあ、もうちょっとロックな雰囲気で、ウクレレだし、そんなカジュアルな感じでやっていこうと思います。今映ってる8ビートとカッティング、8ビートのちゃんとカッティングの弾き方を概要欄に貼ってある、ウクレレできるリズムのいろいろというところに、それぞれの濃厚解説レッスン動画がアップロードされてますんで、そこでじっくりやり方見てもらいたいんですけど、今もちょっと解説しますけれどですね、もう今日ね、もういきなりね、濃厚なんで、結構内容濃いですよ。イントロからやっていこうと思います。最初、E7 でダガダガダって伸ばしておいて、ワン、ツー、スリー、フォーなんですけど、フレーズが、ドゥッタッ、ズッタッ、ダガダガ、ズッタッ、ズッタッ、こういうフレーズです。これにぴったり合わせた感じで、カッティングを入れてやっていこうと思います。ワン、ツー、サン、はい。こんな感じで、チャッタッツ、ズッタッ、チャッタッツ、ズッタッ、チャカチャカ。
ってやれたらいいけど、まあチャカチャカと16ビートの乗りになっちゃうんで、まあ余裕あったらズッタンズッタンチャカチャカってやってもいいと思うけど、これなくてもズッタンズッタンはいズッタンズッタンでもいいと思います。これどっちにしても結構大変。最初にチャを弾いておいてチャッタンズッタンカッティングチャッタン、こういうのカチャっていうでしょ、こうどこでもいいんですよ。左手で弦を触れる、この音押さえすぎると鳴っちゃうから触れるだけです。それでかっこいい、これやりたいですね。で口でねメロディを言うのおすすめです。せーの、デッタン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 、かっこいいでしょ。でこの後 E7 でそのままデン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 、で次デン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 、今度はかっこいいバージョンなんで2個ずついきましょう。 G7FFE7 で止まる、ダダドゥドゥダ、こんな感じです。イントロまとめてやっていきましょう。カッティング入りで1,2,3,4、ズッタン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 、ダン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 です。深いでしょ。ここのデデデデンとこも余裕出てきたらダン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 、左手でカッティング入れるといいと思いますけど、このカッティングツールはなかなか奥が深いんですよ。まあさっきも言ったように概要欄に貼ってあるね、カッティングのね練習動画でちょっとやってみて。こんな風に左手で止めるわけだ、 E7 で。はい、もう一回いこうか。せーの3、はい、ツッテンツッテンチャカツッテンツッテン、はい、デンテンテンテンデデデデデ、無理すんな入っていきます。でこっから8ビートのチャンスやっていきましょう。無理すんな、ここ気持ちいい、んな呼ばれたなら、はいお返事、無理すんな無理すんな。次ワンブロックコード4つになります。僕は賢い良い子です、だったここもカッティングだね。僕は賢い良い子ですのとこは E7E7FE7 はいいんだけど、その後良い子でだったった、ここも一個ずつ音を止めて単語の感情が出るといいと思う。僕は賢い良い子です、かっこいいでしょ。これ止めないと僕は賢い良い、あ僕は賢い良い子です、ちょっとはなんていうの、なんて締まりがないって感じです。できたらカッティング入れたい。で難しかったらいいよ、だったあ右手でもいいかも。僕は賢い良い子です、こっちの方が難しい、右手でも止められるね。まあ、ここちょっとキレがあると、より単語度が高くなります。これなんだって単語無理すんなですから、その単語色も入れていきましょう、ということでございます。はい、そして、次、喧嘩もしません。ここがですね、ちょっとね、面白いリズム。やってみましょう。喧嘩もしません。パーパーパッ。意地悪もしません。チャッパーパーパッパ。新しいリズムです。これちょっと分析して C で練習してみましょう。チャッパーパッチャッチャッチャッパーチャッパ。カッティングですね。最初はチャです。チャッパーカダカダカカがカッティングです。このコード進行でやると A7 でいくとチャッパーカパカパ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 、はい、これ結構難しいですよ。ちょっとゆっくりやりますね。せーの、面白いリズム。これカッティングがちょっと難しいっていう人はちょっとこんな感じがいいかもしれない。ニャーナダンダンチタンダダンダチャタンダダンダチャタンダダン、これだったらいけるでしょ。カッティングなしでもいいですよ。このリズムがこの曲で一番ポイントになるかもしれない。ちょっと歌入れてやってみましょう。せーの、あその前の僕は賢い良い子ですからつなげていきましょう。ここ畳みかけていくんですよ。いきますよ。せーの、僕は賢い良い子です、喧嘩もしません、若いよ。次がね、進んでします。ここでちょっとで、ね、決め、すごい決めが入ってます。進んでします。ダダダダ。ここがだから2拍3連という決めです。コードが5個書いてあるでしょ、これ。ここだから E7E7F ドンドン。E7E7F ドンドン。このドンドンが Dm です。E7E7F Dm Dm。ここの Dm Dm のFDmDm ってとかダーダーダーっていうリズムなんですよ。ちょっとね聞いててくださいね。せーのーさ、進んでしまう、こんな感じです。進んでは E7、 しが F、 しまが Dm、 まあしまあ、はい、しが
F、マが D マイナー、アが D マイナー、スで E7 です。はい、深いねここ、ちょっと待ってね。みんなと仲良く来るよ、進んでしまう、ダダダダ。ここもだからね、カッティングになるのかな。進んで、ここも、んでしまう、全部一応音を止めてんすよね。一応進んでしまう、すちゃダダダダ。はい、わかるかな。ちょっとこれ毎回止めるんで、ここ奥が深い。進んでしまう、すダダダダ。カッティングをやらないとですね、進んでしまう、すダダダダダ。これでも大丈夫ですけどね。まずはカッティングのせい練習してもらって、慣れてきたらカッティングを入れていく。こんな感じがいいかな。ちょっとゆっくり行ってみましょうか。みんなと仲良く。次ですよ。進んでします。今カッティングなしバージョン。カッティング割りバージョン。みんなと仲良く。ここですよ。進んでします。なんちゃって、はい、ここスタダダダ、はい、なかなか畳みかけてくる。でその次のなんちゃってなんちゃってのところにかかって E7 になっていくんですね。ちょっと流れでやってみますね。みんなと仲良く、みんなと仲良く進んでしまう、スタダダ止まる、なんちゃって、ここがわかる。E7 で止まってなんちゃって、その次もワンブロックコードやつ、なんちゃって、忙しい。Am G7 Am C、 その気もなんの CCCA7、 畳みかけてきますから、ここ皆さんついてきてください。もうね、脳みそかもう追いつかなくなる。で、暴れ発着、鼻つまみ、はい、ここでもワンブロックコード4つ、これはすごい。鼻つまみ、はい、でこの後も決めが入ります。やばいでしょ、ここめちゃめちゃ決め。次の決めは結構難しいですよ。どうだっすか、ペッペッペッ、はい、E7 と F で、ダッツッ、イーデッツッ、わかる？ここの決めちょっと分析しましょう。せーの、3、はい。おいらは花の F、E7、Aマイナーで止まる。ここもできればカッティングを加えた方がいいけど、最初はなくてもいいです。おいらは花の落ちこぼれ。ちょっと特徴的。F、あ、じゃあね、せー、ちょっとね、これ特徴的です。E7、F、E7 で、マイナー、これ覚えておいてください。暴れ発着からいくと、暴れ発着、花つまみ、おいらは花の落ちこぼれ、ここ難しい、楽しんでください。で感想は、でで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  B7 ででででででで、チャタタタタ、無理する。はい、2番からは全く一緒でございます。サビも一緒ですね。まあだからやっぱりね、このサビんところ、なんちゃってなんちゃってからが、やっぱりてへーってなってからがやばいことになってます。ちょっと通しでやってみようか。あ、進んでしますからやってみようか。せーの、はい。進んでします、ダダダダダ、なんちゃってなんちゃって、その気もないのに無理すんな、ドン、暴れ発着、花つまみ、おいらは花の落ちこぼれ、こんな感じです。ここのサビはね、もう次から次へと君がやってくるからね、なかなか大盛りになってます。でも楽しいよ、これできるようになると楽しいよ。とはいっても8ビートの中での決めなんで、めちゃいけると、練習すればいけるはず。とにかくカッティングがね、やっぱり入ると入んないじゃちょっと難易度だいぶ差があるんで、まずはやっぱカッティングなしで練習でいいと思いますね。はい、でまあもちろん今みたいに聞いてもらうとかっこいいバージョンってね、もう内容盛りだくさんなのなんだけど、やっぱりこれ一番大事なのは、これやんちゃっぷりが発揮できるかっていうのが大事だから、そのバランス取ってください。全部これ決めをやらなくてもいいよ。できそうなところだけどんどん取り込んでいって、基本8ビートで、やっちゃう。元気もりもりでやっちゃう。これ優先してください。なんで最終的にはこのかっこいいバージョンの通りできればいいけれども、まず簡単バージョンと、今のかっこいいバージョンの間で、8ビートバージョンっていうのをみんなやってもらうのもいいかもしれない。段階を経て、いろいろこの細かい決めを完璧にこなすよりも、この曲はこの、やんちゃっぷり、暴れ発着っぷりがどれだけ出るかっていうのがやっぱりね、大事だと思うんで、そこら辺のバランス調整しながら楽しんでいただければというふうに思います。さあそれではやっていきましょう。暴れ発着オープニングテーマ、単語無理すんなガズレレレ、かっこいいバージョン、やってみる。無理すんな無理すんな、
の発着だ。暴れ発着オープニング、単語無理すんな、ガズレレ流かっこいいバージョンやってみた。これガズさ、ほんと念願かなった、夢かなった。これいつかガズレレでやろうと思って今やりました。このやんちゃっぷり、音楽で表現できるなんてもう幸せ、めちゃくちゃ元気になれちゃうんで、やりましょう。さあ皆さん、この本読んでいただけましたでしょうか。はい、ご機嫌ガズレレです。ガズがめちゃくちゃいいこと言ってるエッセイ本です。ご機嫌って書いてある。これね、もうご機嫌で音楽できる方法とか、これデイズですからね、毎日の日々の生活めちゃくちゃ楽しくなる、もうすごく素敵な言葉がたっぷり詰まってる本ですね。ぜひ読んでください。それとガズレレにはね、アプリがあるんですよ。知ってました？ガズレシピというアプリなんですけど、携帯とかタブレットでね、楽譜が読めます。で、無料で取れる楽譜もあるんですけども、有料でねブロックになってて、最新楽譜で、こっちの楽譜は、ガズレシピの楽譜はかっこいいバージョンも全部載っているということで、かなりですねボリュームたっぷりでございます。はい、詳しくまずね、アプリのインストールは無料なんで、まずねちょっと探してください。ご案内も貼っとくんですけれども、でね、なんとこのねガズレシピの本も出てますから、はい、こっちも合わせてよろしくお願いします。はい、そしてガズレレとはちょっと違うんですけど、兄弟チャンネルガズピアノっていうのをやってます。鍵盤楽器で弾き語りしようよということなんですけど、世界で一番簡単弾き語りに特化したピアノ教室です。この私ガズが発明した、もう超簡単なピアノレッスンなんで、ほんとすぐできますからね。はい、これもね概要欄に貼っとくんで、ぜひガズピアノもチェックしてください。なんと本も出てますから、はい、これもご活用していただけるといいと思います。そしてガズレレのウクレレにはですね、この水引きだったり、ストラップだったり、 T シャツだったり、キャップだったり、いろんな楽しいグッズがねもう山ほどあるんですよ。ぜひこのバナー、ガズレレ公式ホームページにあるこのバナーに行っていただくと、もういろんなね可愛らしいグッズがたくさん登場してますんでね。これここのガズレレ .com、 このホームページのねバナーなんですけど、このガズレレホームページよくチェックしといてくださいね。最新情報などいろいろ面白いことはここが基地になってますから。はい、引き続きガズレレ YouTube チャンネルよろしくお願いします。音楽聴くより野郎が最高、楽しんでいこう。それではよろしくお願いします。バイバイ。